皆さんこんばんは。豊橋の相談薬局、漢方自然薬の伊庭、店長の伊庭雄三でございます。9月20日、9時過ぎの豊橋の天候は、ご覧の通り、雨も風もなく穏やかな夜を迎えております。今日一日、雨らしい雨も降らず、一日穏やかだったんですけど、これから台風の接近に伴い荒れ模様となると思いますので、皆さんご注意ください。